日はクリスマスイブ。彼が彼女に奇跡を起こすのは、分かってる、分かってるって。20時間と33分48秒後の話。それ僕にください。いい、立花、仕事中に男のこと引きずるのやめなさい。黙れ、マルタ。話題なんてクソくらだよ、ラッチェル。パンツ丸見えですよ、ナナミさん。旦那さん、お客さんだったんですか。どうせ家帰ってこないから。ここなら多分運命の出会いがあるかなってふうに思いました。千尋が持ってった。あんたのバカに救われる人間だってたくさんいると思う。バカ。スペシャルドラマ、恋するイブ、12月24日深夜24時29分。